ごいね。石炭やメロンもねテーマにしてたらしいよ。あれも SL かな。またイノシシ鳴いてるね。うん。ああ、かわいそうに SL もあんな風に放置されて。わあー、傘が。わあ、勝田の入場ゲートだね。駐車場はもう苔で緑一色だ。
野生動物の鳴き声ばっかりだね。鹿の大群がいる。さっき言ったのイノシシじゃなくて鹿かな。島があるけどオスもいる。それはちょっとわからないんだ。同じくらいじゃないかな多分。
は再利用してるみたいだね、多分だけど。謎の像があるわ。俺も思った。東方丈介にちょっと似てる。でも作者は仙台だからさ関係ないだろうな多分。